謎に包まれた冥王星のベールが、そこで見た驚愕の真実とは。ようこそ、ナビゲーターのルカです。地球から遠く、これまで宇宙船も訪れたことのなかった冥王星の姿が近年明らかになりました。それというのも、初めて冥王星へのフライバイを成功させたアメリカ航空宇宙局 NASA の探査機ニューホライズンズから画像などの貴重なデータが送られてきたからです。そこから導かれた冥王星の真の姿は、それまで想像していたものとは全く異なる天体のものでした。果たしてその実態とは、冥王星とはいかなる天体だったのか。今回はそんな冥王星の真の姿についてご紹介します。宇宙へのロマンがまた一つ膨らむかもしれません。ベールに包まれていた準惑星冥王星の姿を捉えた。1930年にローウェル天文台の天文学者クライド・トンボーにより発見されてから、長く冥王星は太陽系9番目の惑星として知られていました。しかし2006年、プラハの国際天文学連合の総会で惑星の定義が作られたことから、規格に漏れた冥王星は準惑星となっています。その直径が地球の5分の1程度である2370km と非常に小さく、太陽系には月などの冥王星よりも大きい衛星が7つもあることを考えれば、それも仕方ないのかもしれません。そんな冥王星は地球から遠いこともあり、その多くが謎のままでした。それゆえに冥王星の神秘性が天文学者や天体愛好家を魅了し続けてきたのもまた事実です。その最たる例がローウェル天文台の設立者であるパーシヴァル・ローウェルでしょう。ローウェルは天王星と海王星の関係性から、そこに未知なる9番目の惑星が存在すると考えます。そこで1905年にローウェル天文台は未知なる惑星捜索のプロジェクトをスタートさせました。しかしローウェルの存命中にはその野望は達成されず、彼の死後引き継いだトンボーが冥王星を発見しました。ローウェルは存在するかもわからないうちから冥王星に魅せられていたのです。この冥王星プルートという名前ですが、実は発案者は科学者ではなく11歳の少女バニーシア・バーニーです。天文学、そしてローマ神話とギリシア神話に造詣が深かった彼女が選んだのが、ギリシア神話のハデスのプルート。その名はオックスフォード大学のボドリアン図書館の秘書だった彼女の祖父ファルコナー・マダンによって、天文学者のハーバート・ターナーに伝えられ採用されたのです。さて、そんな神秘の準惑星冥王星に一大転機が訪れます。それは冥王星が準惑星となった2006年のことでした。 NASA が冥王星探査機ニューホライズンズを打ち上げます。地球から冥王星までは最も遠い時で75億キロメートル、最も接近している時で 42.8 億キロメートル、到着までには果てしなく長い旅となります。そしてついに打ち上げから9年半となる2015年7月14日、ニューホライズンズが冥王星から 12,500km 地点に接近し、見事フライバイに成功しました。これは歴史的偉業と言えるでしょう。ニューホライズンズからは続々と画像などの貴重なデータが送られ、その驚きの内容に天文学界は大いに湧き上がりました。長い間謎のベールに包まれていた冥王星が姿を覗かせたのですから、それは当然でしょう。そのデータが示す冥王星は、これまで想像されていたものとは全くの別物でした。ニューホライズンズ計画の主任研究員アラン・スターンは、探査の成績は優秀ですが、予想の成績は不可でしたねと自虐的評価を下しています。氷の準惑星冥王星。冥王星は太陽から遠く離れた準惑星です。地球から冥王星までの距離は平均すると地球と太陽の距離の40倍近くであり、表面温度はマイナス220度で氷に覆われています。画像の冥王星は実に様々な表情を見せてくれます。平坦な領域と起伏の激しい領域、明るい領域と暗い領域、非常に対照的であり、多様な要素を備えることが分かりました。起伏の激しい領域、これは
険しい氷で形成される山の連なりです。高いものでは3500メートル程度もあり、富士山にも匹敵するとのこと。冥王星の表面は窒素やメタンなどの氷で覆われていると考えられますが、マイナス220度の表面温度では脆く、これほどの山を形成することは不可能と結論付けられています。この環境下で強固な岩盤となることができるのは水の氷のみ。このことから大部分は水の氷の可能性が高まりました。実際にニューホライズンズは冥王星の表面に水の氷が露出した領域を何個か検出しています。またこの山脈付近には隕石などの衝突によりできるクレーターが見られないことから、この部分の表面が地質学的にまだ新しいものと考えられています。何らかの影響により地質活動が誘発され、表面が新しい物質で覆われた可能性があると推測されているようです。冥王星の特に印象的な部分が明暗分かれる領域の存在です。ハッブル宇宙望遠鏡による観測で、以前から冥王星の表面には明暗の部分があることは分かっていました。ただそれは明確なものではなく、まだら模様程度にしか見えていなかったのですが、今回の鮮明な画像でその詳細が分かったのです。その明暗とは、明るく見えるハートの形をした平坦な領域と、暗く見えるクレーターが点在する領域でした。この明るい領域はトンボ領域、暗い領域はクトゥルフ領域と名付けられました。ちなみに前述した険しい山の連なりはノルゲイ山脈です。クトゥルフ領域の方がトンボ領域よりも地質学的に古いことも分かっています。またクレーターの中には部分的に消えかけているようなものもあり、これは新たな地質の侵食や埋没の可能性もあるようです。クレーターによっては内部が明るく見えるものもあり、これは地下物質の露出や窒素などの氷が充填されているのかもしれません。クトゥルフ領域やトンボ領域のように冥王星の明るさの違いが生じる理由は地形の差、表面の氷の種類の違いによるものと考えられています。この明るさの差が温度差を生じさせ、より明暗をはっきりさせる可能性もあると言われています。続々解き明かされる新事実。続々と送られる冥王星のデータ、それらはその都度大発見をもたらしてくれました。ハート型をしたトンボ領域のより鮮明で詳細な画像からは、ハート型の中央やや左部分、ノルゲイ山脈の北上部に氷の平原が広がります。スプートニク平原と名付けられたこの平原には網目状の模様が見られます。模様を描くのは浅い溝で、各区画の一辺はおよそ20から30キロメートル。溝にも様々な種類があり、暗い色合いの物質で埋もれる溝、完全に埋まって反対に盛り上がる溝なども見られます。また、一見すると均一に感じられるトンボ領域ですが、左右で若干の明るさの違いが見られます。これは左側から右側へ氷が流れ出た結果と考えられています。冥王星を引きで撮影した画像の中には、非常に興味深いシーンがあります。そこには太陽に照らされた冥王星を優しく包むように2つのもやの層が映し出されていました。その美しさは言葉を失うほどのもの。驚くべきはそのもやの高度で、それぞれ 50km、80km と想像を超える高さだったことです。なぜならこれまでは冥王星でもやができるのは高度 30km が限界と考えられていたからです。それ以上になると温度が高くなり、もやが作られるはずがないだろうと言われていました。このようなもやが作られるのは、冥王星に複雑な炭化水素が存在することを示唆するといいます。大気中に存在するメタンが太陽から送られる紫外線により分解され、例えばアセチレンなどの複雑な炭化水素の生成を促進、これらが温度の低い下層大気へと落下して氷の粒子を作り出します。もやの正体はここで作られた氷の粒子です。またこの粒子が紫外線により有機化合物ソリンに変換されるのですが、冥王星の赤褐色の色味はこのソリンによる可能性があるようです。ことごとく覆されるこれまでの常識と続々登場する新発見、冥王星の真実の姿が
科学者たちを歓喜させたことは言うまでもありません。冥王星の衛星カロン。さて、冥王星には2012年の時点で衛星が5個存在することが分かっています。最初に発見されたのは1978年の衛星カロンです。その後、2005年に小さな衛星ニクスとヒドラ、2011年にはさらに小さな衛星ケルベロス、2012年にケルベロスと同程度のシュトゥクスと次々に発見されました。冥王星の5つの衛星の中でもやはり最初に発見されたカロンに注目が集まっています。カロンはその直径が冥王星の半分もある非常に大きな衛星です。主天体に対してこれほど大きな衛星となると太陽系では地球と月しかありません。カロンが地球と月の関係と同じジャイアントインパクトにより誕生したと考えられているのもうなずけますね。ニューホライズンズの貴重なデータはカロンの新発見ももたらせています。冥王星とカロンは常に同じ面を向けて回転しています。冥王星の自転周期とカロンの自転・公転周期が 6.4 日と同じであるためにこの現象が生じます。これはジャイアントインパクトによるもので、それ以前のカロンの軌道は潰れた楕円形で、その際の潮汐力により表面に大きな断裂が生じたとの説がありました。もちろんあくまでも説の一つです。しかし今回の画像データからカロンの表面に崖または溝からなる 1000km にも及ぶ断裂、さらには 9km にも達する深い渓谷が見つかりました。これを見た科学者は、カロンには想像をはるかに超える素晴らしいものがあふれていたと絶賛したといいます。またこの深い渓谷の存在がかつてこの場所に海が存在したことを示唆するとも考えられています。太古に海が凍りつき地表を押し広げた結果渓谷が誕生したと。さらにジャイアントインパクトを裏付ける証拠として冥王星のクトゥルフ領域を挙げる考えも出てきました。カロンほどの大きな衛星を形成する衝突が起きた場合、ほとんどのケースでクトゥルフ領域と同程度の広さの加熱領域が赤道域を中心に形成されることが分かりました。簡単に言えばジャイアントインパクトが起きたからこそ必然的に冥王星にクトゥルフ領域が誕生したわけです。実はカロンの表面には比較的新しい衝突クレーターがいくつか存在します。その傷跡は冥王星よりも多いことから、冥王星とカロンの連星系の形成過程を解明するための証拠材料はカロンの方に多くあると考えられています。冥王星を知る鍵は衛星カロンにあるのかもしれません。ただカロンの衝突クレーター存在地点には周囲を溝に囲まれた大きな山が発見されるなど、まだまだ謎の解明には時間がかかりそうです。謎の浮遊物発見、地球外生命体が存在するのか。さて、ニューホライズンズから送られた画像に謎の物体が映し出されました。その画像からは得体の知れないナメクジのような生物が冥王星の表面を滑るかのような奇妙な様子がうかがえます。地球外生命体かとざわつきそうですが、専門家の見解は意外と冷静なものでした。その画像はスプートニク平原を撮影したもの。スプートニク平原は周囲よりも数キロメートルほど低く、また前述の通り網目状の区分けがあります。つまり平原と呼ばれるものの平らな形状ではありません。100メートル程度の起伏は当然のように存在します。そして先ほどの謎の物体ですが、専門家の見解ではおそらく水氷ではないかとなるようです。その正体は密度の高い固体窒素が浮遊物となり、対流セルの縁まで引きずり込まれる様子だといいます。スプートニク平原のような地形パターンではよく起こる現象で、窒素を主原料とする氷がゆっくりとした熱対流により流されるのだと。池の底にあった固体窒素が内部の穏やかな熱で温められて浮力により浮かび上がる。しかし表面まで来ると今度は冷却されて再び沈む現象と同じだといいます。地球外生命体の存在を期待した方には期待外れの結果だったかもしれませんね。やはり極寒の冥王星に地球外生命体は存在しないのか。
しかし、その可能性がなくなったわけではありません。実は、冥王星において、とある可能性が注目を集めています。それが、表面温度マイナス220度の冥王星に、広大な内部界が存在する可能性です。内部界とは、その名の通り、天体の内部に存在する液体の海。以前は、太陽系の中で海を有する天体は地球だけと考えられていました。しかし、科学の進歩に伴い、調査や研究が進んでいくと、木星の衛星、エウロパやガニメデ、土星の衛星、エンセラダスなどに内部界が存在する可能性があることが分かっています。これは、惑星と衛星の間で起こる潮汐力が熱となることで、内部界が凍らずに存在するとの考えから来るものです。それまでの冥王星においては、表面温度が他のどの天体よりも低い上に、潮汐力による加熱が確認できなかったことから、内部界の存在はありえないと考えられていました。しかし、ニューホライズンズの提供したデータにより、それらが覆ったのです。一説には、冥王星の氷と内部界の間に固体のガスハイドレートの層があることが指摘されるようです。ガスハイドレートの特徴に、高い断熱性と変化しにくい強固さがあります。確かに、それなら内部界が存在しても不思議ではないでしょう。もちろん、これら以外の様々な要因も踏まえ、科学者が分析した結果として、冥王星にも内部界があることが示唆されたのです。水の海、それは生命が存在するための条件の一つと考えられます。内部界に生命の存在が確認できるのなら、太陽から遠く離れた惑星や衛星にも生命体が存在する可能性が広がります。つまり、仮に冥王星に内部界が存在するのであれば、そこに生命体が存在する可能性もあるというわけです。もちろん、まだいずれも可能性の話ではありますが、今後のさらなる研究次第では、冥王星における地球外生命体存在の夢が広がるかもしれません。もしかすると、地球外生命体探索において、太陽系の端に位置する冥王星は意外な盲点だった。そんな可能性もありそうですね。さて、冥王星の持つ神秘性、あなたにはどのように映りましたか？